今日から宮崎市のアミュプラザ宮崎前で始まった宮崎餃子博覧会。県日向餃子連合会に加盟する人気の店8店が出店し、各店自慢の餃子を味わうことができます。またイベントには今回初めて長崎や鹿児島からも人気の餃子店が出店することになっていて、来場客はいろいろな種類を食べ比べて楽しんでいました。初めて食べたんですけど、すごい美味しかったです。中もちもちで美味しいです。コロナも落ち着いて、まあ、こうみんなこう出かけて集まってきてくれたらいいかな。牛ホルモン餃子です。何もかけてないんですけど、めっちゃ味がしっかりしてて美味しいです。日本一取り続けてくれたら嬉しいなと思います。宮崎市が購入額で2年連続日本一に輝き、今や宮崎の名物となった餃子。県日向餃子連合会は、県産の肉や野菜を使った宮崎餃子のさらなる PR のため、8月29日から31日までの3日間を宮崎餃子の日に制定し、日本記念日協会に登録したと発表しました。宮崎餃子博覧会は来月2日まで開催され、あさって会場で記念日の登録証伝達式が行われる予定です。